時刻は3時を回りました。3時といえばマンチタイム。ふう、マンチとは英語でむしゃむしゃとかもぐもぐといった意味があります。なのでマンチタイムはむしゃむしゃもぐもぐタイム。ちょっと小腹が空いてきたので何か食べようかな。今日のおやつはこれ、麦パー。今日のジップ FM は西区エリアデー。西区といえば全国最大規模の駄菓子問屋街があり、お菓子メーカーも多い町です。そんな西区に本社のある卵ボーロとウェハースの焼き菓子メーカーが武田本社株式会社。1965年頃からウェハースの製造に携わり、1970年に誕生したウェハースが麦パー。発売当時からガスの直火で焼くという伝統製法にこだわり、サクッサクッと香ばしい食感を守り続け、子供から大人まで50年以上愛されているお菓子です。では今日のおやつ、武田本社株式会社の麦パーいただきます。ちょっと私と仲良くなれそうですよね、パーってねマンチタイム、フーとパー、これかパーにしますかね。見た目はなんか本当こう昔っぽい感じの優しい緑で、あ、やっぱ西区は緑がね豊かということで、愛され続けて半世紀、あ言いたいだけ。オープン。おお、自己焼き方、待って昔ってこうなの、大きい、待って、手より大きいんですけど麦パー。麦パー、うそー、めっちゃ、あ、でも、あー、そういう方ね、あれでした、1,2,3,4,5,8 個に分かれてました。これ全部合体してるかと思ったらちゃんと切れてた、よかった。ではいただきましょう。これなんか見たことあるな。いただきます。お、あ、すごい、クッキーカラーパーク感覚、うまい、うん、これはなんか麦の香りがとても鼻の中を抜けまして、この中の何かとすごく絶妙なコンビネーションですね。さっきのモンブランみたいな、あ、バニラクリームっていうんですか、これは。そうですよねこれ多分ファーの意味が分かった。食べるって、食べて喋ろうとするとファーってめっちゃ口から粉がファーって出るからかもしれない。ぜひこれはなんでファーなのか教えてください。美味しかったです。 ZIP FM 77.8